はい、どうもおひろみでございます。久々の工場からお送りしております。今日はですね、オートバイに乗る人はまあちょっと興味あるかな、まあオートバイに乗らない人には全く興味のない動画になっておりますので、最初に言っておきます。これなかなかね、ちょっと古いバイクを持っていてなんていう人にはちょっと興味があるかもしれませんが、私にとってみたらですね、とってもレアなですね、ものが手に入ったので今日はご紹介しようと思っております。これね、ちょっと説明をしますと、僕の射撃仲間で中川くんっていうね、人がいるんですけど、その中川くんが辞めちゃったオートバイ屋さんのいろんな荷物をなんかまとめて買い取りました。でそんな中で出てきたものが、これがねなかなかのレアなもので、それをひろみさん1個あげますっつってもらったんですよ。これがねすごいんですよ。こちらなんです。これ今こういう風になってるでしょ。これもう見るからにもう古そうじゃない。これ見てわかります。これ荒井ひろたけ商店って書いてあるんですけど、これオートバイ乗る人だったら知ってます。荒井ヘルメットの元です。その荒井ひろたけ商店時代のヘルメット、これがですねデッドストック状態でですね出てきたというのを、これひろみさんいりますか。いるよ、いるいるっつって、くれたんです。これはねもう本当に昔のロゴですよね。これはね今はね、英語で荒井ってこう書いてあるやつだと思うんですが、1950年とかに荒井ひろたけ商店出来上がってるんですけど、まあ、最初はなんか作業用のとかねそういうので始めたらしいんですけど、でもそりゃそうですよね。僕が子どもの頃オートバイでヘルメットかぶんなくてもいい時代がありましたから、それからレースのヘルメットだとかね、本人もひろたけさんもオートバイレーサーだったとか、そういうのでバイクのヘルメットを作るようになったというね、そういうやつなんですよ。それでこのヘルメット、これがねちょっと最近のヘルメットはねものすごいいいんです。荒井のヘルメット、いろんなヘルメットあります。翔平とかねいろいろあるんですけど、今すごくこう衝撃にも強くなったりとか、そういうのもちゃんと安全性も考慮していろんな風にも進化していってるんですけど、この時代のヘルメット、これがねなんとこのねこちらこの色ですよ。この色ね、この色良くない。これで入ってんのはこれとこのヘルメットとジェットヘルなんですよね。まだフルフェイスじゃないんですね。ジェットヘルで、ツバがついております。ここにね、ここにこう、いやこんな感じ。このヘルメットどう、これかっこよくない。これね何が違うかっていうと、昔この帽体このね頭のこの大きさがですね小さいんですよ。その当時はですねまだここにね衝撃を吸収するっていうね、なんかそこまではまだなかったのかな、今これ見る限りね、なのでこの帽体この側自体がすごい小さいんですよ。このねヘルメット自体がこう小さくなってるので、すごくかぶっててフィットしてなんかかっこよいというので、こう昔のこの感じで復刻して出してるヘルメット屋さんもあるんですよ。かっこいいからハーレー乗ったりとかですね、昔のこういう旧車乗ってる人が乗りたいっていうのがあるので、なんですけどなかなかねちょっとやっぱ形がちょっと違うかなとか、まあ、確かに小さいけどもとか、いろいろあるんですけど、これがね見てこのマーク、このマークで、まあ、これねシールなんですよ。まだこの時代だからね本当にシールでも、このいい感じにこのまんまでよく残ってたと思わない。これね、ほらかわいいじゃない。これ伝わらねえか、伝わらねえよな。見てこの顎ひもにこの顎に引っ掛けるようにこうなってるっていうのが、これがまた今時もうこんなのつけないでしょ。これ顎にこうねクッとかぶるようになっててずれないようになってるっていうね、まあまあまあ昔だったらこれね外かっこ悪いから外しちゃうかなんて言ったんだけど、もう今やこれをつけたいぐらい素晴らしい。これねこれねちょっとかぶってみましょうか。よっ、見てこの感じ。これでこのねジェットヘルかぶってなんとなく見れるっていうのは俺ねすごいと思うんだよ。でこれを顎にくっつけてですよ、こんなことある？かわいいね。これねなかなかなんですよ。
この感じ、これ分かる人、分かる人いるかな、これ。この色といい、なんといいね、昔のこの1970年代だと思いますよ、これ多分。この感じのヘルメット、これ伝わらねえな、これ伝わらねえな、伝わらねえなっていうね、伝わらないと思いますが、これはなかなかいいと思うんだよな。これをなんと、その私のね、友達の中川くんね、射撃仲間の中川くん、なんとこれね、これをくれたんです。でも中川くん、本当にこれが何個かこう出てきて、ひろみさん、いろんな色あるんですけど何色がいいですかって最初ね言ったんで、あ、じゃあ僕はこの色でって言って、これ1個をもらったんです。でありがとな、なかなかかぶれないな、なんかかぶるのどうしようかななんて思うぐらい、レアもんなので。そしたらまだいっぱい持ってるって言うんで、ちょっと長川くんいっぱいあってね、あれだったら俺買うから売ってくんない、何個あるの、何色があるのって言ったら、何色かあります、あ、じゃあちょっと本当に申し訳ないけど売ってくれんだったら売ってくんないって言ったら、長川くんが、ひろみさんからお金取るわけにはいかないです、あげます、なんていいやつなんだ中川くん。で、中川くんがくれた頃ね、これがなんと、まずはですね、ほら、あ、見てこれ、その当時のまんまよ、これビニールで、この色、この色よ、すごくない？ジスマークも貼ってあるし、これはね、見てこの色、可愛くない？これ、これがさ、普通に売ってたっていうこの色のセンス、たまらないよね。で、まあ、興味ないと思いますよ、皆さんはね、興味ないとは思いますが、これが2色目、じゃじゃーん、3色目、これすごくない？ボウリングの球みたいじゃない、これね、この3色いただいて、ちゃんとね、細かいんですよ、なんかちゃんとステッチも入ってて、でもこういうところは劣化してないんですよ、本当に見事なぐらい、こういうところもね、劣化してなくて、中のスポンジだけがちょっとね劣化してるんだけど、たまらないね、これこの色で、これね、これね、これはいいわ。で、もう一色がこれと同じのがもう一個あるんですよ、なので色は3色なんです。でもこれが2個あるので、やっとこれをかぶる、かぶれると、これね、多分似合うと思うんだよな、これ、多分これも1970年代ヘルメットだと思います。そして僕のね、愛車でございます、この CB シリーズね、 CB シリーズもやっぱ1970年代なので、これ合うんじゃねえかな、見てこれ、ほら、これもうね、たまらないよね、この感じも良くない？なんか昔よくミラーにこう引っ掛けね、置いてあるっていうこの感じもいいじゃないこれ。ちょっとね、色はあれですけど、なかなかドッキリテレビってやってる人みたいになっちゃってるけど、その当時だと思うんだよね、多分。素晴らしい、かっこいいというですね、今回はバイクでもなければ何でもなくヘルメットね、この新井ひろたけ商店のこのヘルメットが出てきて、それをくれたという中川くん、ありがとうというね、嬉しさのあまり、ヘルメットで動画を一本撮ってみたというね、そういうことでございます。大事ですよ、まあ、ヘルメットはね、かぶんないといけませんから。というわけで今回はですね、この新井ひろたけ商店のヘルメットのご紹介、これレアでしょ、ありがとうした、ありがとうした。何をいただけるんですか、僕は、何をいただけるんですか、ひろみ様。ですね、その箱を見るとヘルメットですね、ヘルメットで、いいね、なんと新井ひろたけ商店の、デッドストックが出てきまして出てきたの、これを、はいはい、ちょっと、何それ、自分のは、自分のあるの、あるの、いいじゃん、もういきなりいいじゃん、もういきなりここはいいでしょ、ちょっとここだけ劣化してて、もうバサバサなんだけど、何の問題もないわ、いいね、いいね、これいい、いいね、形ちょうどいいね、あ、いいね、なんだこれ、あ、いいね、いいね、
いいね。これくれ、くれるの？あげる。嘘。本当。本当。本当。お世話になってるんで。夫婦もろともお世話になってるので。どうもありがとうございます。いいえ。どうもありがとうございます。これさ、でもデッドストックで出てきたってすごくないですか？うん、すごいよ。え、どうしたのこれ？中川くんっていう人がね、くれたの。あ、そうなの？いいね。これいいでしょ。いい。今のはどうしてもここが熱くて、そうでしょ、下もここが熱くてマッチ棒みたいになっちゃう。そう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 。いいね。はい。ありがとうございます。いいえ、いいえ、いつもね。なんだ、よかった来て俺。いや、友達いるって言うから。あ、そうなの。あ、じゃあもうこれ持っていこうと思って。いいことあるね。嬉しいね。いいじゃんこれ。よくこんなのあったね。どっかで眠ってたんだろうね。あのね、バイク屋の倉庫みたいなのを、うん、なんか中身を全部なんかまとめてあれしたらしいんだけど、そしたらこれが出てきたっていう。しかもさ、サイズがちょうどじゃん。ちょうど。今のはどうしてももう音聞こえませんよとか、そう、あのここのところも安全ですよ感が強くて、俺意外と俺の頭蓋骨の方が硬いから、うん、大丈夫大丈夫だよ。これこんなのさ、劣化じゃないよ。この黒い塗料が剥がれてんだけ。いや、もうちょっとね、スポンジみたいについてたんだけど、うん、もう全然グサグサになっちゃうから。全然これ全然大丈夫。いいでしょ。いいね。よかった。いいよこれね。トモさんも喜んでるというね。だからこのヘルメットいい。トモチサイズいいよ。超いいよこれ。いや、超いいこれ。これ超いいでしょ。超いい。超いいでしょ。これね、俺絶対喜ぶと思ったんで。ヘルメットってさ、10買っても1いいのがあるかないから。もう本当そうなの。そうなの。10買って1個ぐらいよ。いや、これすごいね。1来て1でいいんだよ。素晴らしい。やっぱね、やっぱ分かってる人がプレゼントするとこだから。そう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 。昨日今日のやつがヘルメット買ってくると、まあどうもありがとうって言うけど、かぶれねえよこれみたいなさ。そうなのよ。そうなの。いいよこれは。いい、これ使えるヘルメットどうあるの？いいえ、いいえ、ありがとうございました。ちょうどバイクもできるんですね。そうでしょ。いいよ。そうそうそう、ね、バイクレースは店行くからね。はいはいはい。これ頑張ってるから。いきちょっと嬉しいね。